はいどうも、しろこりです。今回プレイするのは、クラーケンアカデミーのデモ版です。開発は、ドイツ・ベルリンを拠点とするハッピーブロッコリーゲームズ。パブリッシャーは、ヘロートラベラー。日本向けサポートは、架け橋ゲームズさんが手掛けるそうです。新しい学校の初日、あなたはすでに世界を危機から救う運命を背負っていた。魔法のクラーケンと共に、時間のループを操作し、悪意の黒幕。裏切り者を見つけ出しましょう。世界の救済は重要な目的ですが、それ以外にも様々なアクティビティを体験できます。3日間のループでキャンパスを探検したり、仮想パーティーに参加したり、クラブ活動をしたり、個性的すぎるキャラクターたちとの交流も楽しみです。それでは早速プレイしていきましょう。はいどうも、コンコリ、シロコリです。それでは、クラーケンアカデミー、早速プレイしていきましょう。はじめから。ママ、もう文句はよして。あなたもきっと気に入るわ。なんでナディアはあの部活に入れるんだよ。ナディアは特別扱いってことか。主人公がこの男性なんですかね。そんなことないわ。あなたたち二人のことは平等に愛しているわよ。この人がナディア。この世界は当人にふさわしいものしか与えないのだ。我が弟よ。お姉さんなんですね。フィールドはドット絵なんだ。楽しんでくるのよ、二人とも。ありがとう。ありがとう、ママ。ああ、寂しくなるわね。時間ができたら、公衆電話を使って連絡してね。いい？じゃあね。バイバイ、ママ。ここがクラーケンアカデミー。はあ、なんであんたと一緒の学校なわけ？それについては俺も同感だ。まあ、あんたに出会うこともほとんどないだろうけど、私、演劇部から外に出る気はないし。そう、リッチで美しい生徒のための部活、演劇部からね。あんたみたいな庶民には雲の上の存在だろうけど。ずいぶん高飛車なお姉さんですね。あんな性格で友達なんているのか。これがクラーケンアカデミーか。パンフレットで見たのとは大違いだな。なんか結構ボロボロですね。なんでどこもかしこもボロボロで汚いんだ？見た目で判断するのは良くないか。住めば都とも言うしな。洞窟じじい。ギヒヒヒヒ。ニコライ、俺のスマホを返せ。おお、コストア先生、校庭での喧嘩は禁止だぞ、この不良どもめ。あれも洞窟じじいも生徒なの？なんかすごい大変なことに燃えてるけど。ブロッコリーガール、あこれブロッコリーすごい気になってたんですよね、ストアページ見てからさ。このブロッコリーは一体何者なんや。うわぁ、その制服。あなたも音楽部？急いで急いで、授業開始まで時間がないよ。こっち来て。これはほっといていいの？これブロッコリーについてっていいんでしょうか。音楽部気になる。なんだこれ。じゃあブロッコリーについていこう。ち
ちょっとあなた遅すぎ。迷子になっても来れるようにクラーケンネットでフレンド申請しとくから、ほら行くよ。クラーケンネット、何それ。クラーケンネットに追加、ブロッコリーガール。好きなものはドラムを演奏すること、嫌いなものは元彼について考えること。なるほど。ああ、こうやってプロフィールを見ることができるんですね。ブロッコリーガールは音楽部、これね、部活動にね所属することができるみたいなんですよね。プロフィール、目と目があったけど存在を無視されるのってとっても悲しいよね。乙女だな。はい、戻ろう。よし、ついてこう。ブロッコリー先生、先生じゃねえや、ガールに。この人はスティックス。この先に進みたいのかなら1万シュロティンキ払ってもらおう。そんな、カツアゲされたこの10年間、誕生日にもらったお小遣いは全部貯めてきたんだぞ。それを手放せってのか。おいガキ、学校に行きたいのか行きたくないのかどっちなんだ。これ反抗するでしょ。なんで支払わなきゃいけないんだよ。そんな大金払うわけがないだろ。そもそもこんな学校来たくて来たわけでもない。好きにしろ。ならそこら辺でホームレス暮らしでもするつもりか。洞窟ジジイに頼めば洞窟に受け入れてもらえるかもな。皮肉を言う、こんな学校より洞窟の方がよっぽど綺麗かもな。でも仕方ないか。他に方法もないし払うしかなさそうだ。マジで？なんで払わなきゃいけないんだよ。あ、これを買うって感じなんだ。音楽部のカード、まったく所持金ゼロになっちゃったじゃん。正しい判断だ。教育には金に糸目をつけない方がいいからな。また俺の助けが必要になったら南にある購買部に来るといい。この人購買部の人なの？じゃあこれ普通に買わなきゃいけなかったものなのかな。カツアゲではなかったのかな。事前に教えてよね、必要なら。とんだぼったくりだ。クラーケンネットに追加された。スティックス、好きなものはタトゥー、嫌いなものは争い事。本当に本当かな。プロフィール、スティックスシャックにいらっしゃい。来なければどうなるか最後に気をつけるんだな。マジで職員なんだこの人。じゃあ普通にカツアゲじゃなかったんだ。必要なものだったんですね。クラーケンアカデミーの警備システムです。アクセスするには音楽部のカードを提示してください。部活に入ってなきゃいけないんですね。これでいいのかな。ありがとうございます。アクセスを許可します。あなたの顔認識データをデータベースに保存しました。今後はゲートが自動的にあなたを認識いたします。ちょ、勝手に保存したのかよ。もう入れるようになったのでまあいいでしょう。さて、あ、ブロッコリー、おーい、こっちこっち。この校舎の中ですね。このところどころ生えてるこのなんか触手のようなものは何？めっちゃボロボロだな。なんで？こっちだよ。教室まであと少し。校内もボロボロやん、これ。なんで？ここが音楽部ですか？はぁ、はぁ。あれ？先生も遅刻？じゃあ全速力ダッシュする必要はなかったね。はじめましてだよね。なんて名前なの？ここじゃ誰も俺のことを知らない。つまり俺は誰にだってなれる。どんな名前を名乗ろうかな。あ、決められるんだ。しこれさ、日本語いける？いけないね。白コリです。
長いな。まあ、いっか。なにこれ。なにこれ。白コリ。ちょっと古臭い名前だね。なんてこと言いやがる。それは置いといて、私はこの音楽部でドラム担当なの。あなたは何の楽器を演奏できるの？まあ、ここは謙虚にね、新入部員ですから。小さい頃にキーボードを習ってたんだけど、今も演奏できるかはわからないや。大丈夫だって。あなたならできるよ。うんうん。それに、バンドにはメンバーが必要だし。あそこにいるメガネをかけた男の子が、コスタディン、ベース担当だよ。彼の話には興味を持ちすぎないようにね。じゃないと、大声で喋り続けるから。金髪の子が、ウラジーミル、ボーカル担当ね。女の子は、みんな、ウラジーミルのファンなの。もちろん私は違うよ。まあ、イケメンなのは否定しないけど。キリンのパーカーを着てるのがシモーナ、ギター担当だよ。シモーナは私の最高の親友なの。あまり素直じゃないから、時々言葉が激しい。よう、ブロガール。ゲームステーションは持ってきたよな。先生が来るまで、ウィッチプリンセスバトルやろうぜ。あ？そいつ誰？転校生？まさかクラーケンの配下の代わりなんて言わないよな。クラーケンの配下？クラーケンの配下ってどういう意味だ？クラーケンの言いなりの哀れな奴隷のことさ。ま、数日後に捨てられる運命なんだがな。ちょっと、脅すのはやめなってしもうな。ただの馬鹿げた噂だよ。さてと、ゲームステーションだよね。持ってきたけど、電池がないみたい。シロコリ、もしよかったら、電池を探してくれない？探しながら、みんなに挨拶するといいと思うよ。はーい。1日目、友達を作ろう。じゃあ、話していきましょうか。クソ野郎が話しかけなんての。口が失神。クラケンネット、好きなものはキリン、嫌いなものはお前。マジか、何もしてないのに。ブロッコリーガールに無理やり作らされた。フォローすんな。随分と、なんだろう、ツンデレかな。そのうち出れるのかな。電池は、あれ、ちょっとここだな。動けなくなっちゃったんだけど。ここから、どうしよう。あ、うわー、出れた。よかった。積んだかと思った。じゃ、この人、ボーカル。ウラジーミル。やあ、転校生くん。僕のファンクラブに入りたいのかな？いえ。いや、遠慮しとくよ。おや、本気かい？どうやら君には僕の顔の完璧な骨格を理解するだけの時間がなかったようだね。気が変わったらいつでも僕のところに戻ってきたまえ。こいつ、俺のこと口説いてるのか？男女共に人気なんですかね。好きなものは自分のファンクラブ、嫌いなものは無視されること。なるほどね。僕のファンクラブを購読してくれた君には特別なコンテンツをプレゼントするよ。フォロワーすげえ。フレンド多。さすが。で、この人はベース。コスタディン。新入り。貴様は自らを気づきし者だと思うか？いいえ。別に。そもそもそれってどういう意味だ？ぐぬぬ。どいつもこいつも愚かな羊だ。あのソーダを作っている大企業が僕たちのスマホをハッキングしていることも貴様は知らないだろう。メールは一字一句全部読まれているんだぞ。なんでソーダの会社が？で、なんでソーダ会社がハッキングなんかを？考えてみろ。そこが奴らの巧妙なトリックなんだ。ソーダ会社を疑うなんてこと誰も思いつかないからな。
好きなもの陰謀論そうなんだ。嫌いなものは従順で自分の考えを持たない人。クラーケンネットという名前なのはなぜか。答えは僕の最新ブログをチェック。ブログ書いてるんだ。フォロワーそこそこ多いですね。へー。で、電池を探さなきゃ。この本だな。カップル向けのアドバイス本ばっかりだな。なぜ？これは調べらんないね。ゴミ箱を調べらんないのかな。本棚。本棚の中をくまなく探した。普通は本棚にないようなものばっかり出てくるな。お、電池が。装備するって何？あ、なるほど。今、電池を持ってるってことね。ほら、持ってきたぞ。ちゃんと動くかはわからないけど。うわー、ありがとう、白子リー。本当に教室に電池があったなんてね。お、ペトロワ先生。皆さん、席に着きなさい。私はペトロワ先生。私のクラスで不真面目な生徒は許しませんからね。不真面目な生徒は顔を見ればすぐにわかります。このクラスの生徒はみんな不真面目なようですね。めんどいいですか。私はかつて大舞台でオペラ歌手をしていました。それが今やあなたたちのような落ちこぼれの相手をしなきゃいけないなんて。昔皆さんと同じくらい不真面目なとある生徒を担当したことがありました。サジを投げた私たちは彼を森に捨てることにしました。それ以来彼の姿を見た者はいません。クマの群れに仲間入りしたのだろうと言われていますがね。そんな目には会いたくないでしょ。では誰をクラスから追放するべきか決めるためテストをしましょう。なんで追放する前提なの。そこの新入生がどうなるのか、これは見応えがありますよ。彼は不真面目の烙印を押されるのか。まだ1日目だったのになんで森に捨てられるか脅されなきゃならないんだ。あの姉貴はこんな目に遭わずに楽しんでるんだろうな。第1問目。ベートーベンのピアノソナタ第13番の調は何？クイックタイムイベントの結果は会話の流れを左右します。いや全然知らないんだけど。下のメーターが十分溜まるようポイントを稼ぎましょう。上にある丸いアイコンはミニゲームの回数を示しています。ターゲットがバーの中央に来たら R を押せ。 R あっなあなんだって。わかるわけないだろう。正解は変補聴聴です。こんなことも知らないなんて、この不真面目生徒が。次の質問です。モーツァルトのお気に入りだったアヒルの名前は？ちょっと待て、なんだって？グッド。アヒルちゃん？正解。最後の問題、いきますよ。私の夫が家から出ていくときに言い残した言葉は？知らんがな。はい、オッケー。そうだな、何も言わなかったとか。正解。あの人はただ無言で出ていきました。なんてひどい。今まで教えた中でも最悪のクラスです。あなたは今夜森行きです。ほら、情けでこれをあげましょう。ボトル20本です。これだけあれば森の中でも1週間は生き延びれるでしょう。ペトロワ？マルコワ先生、もう戻ってこないでって何回も言ったでしょう。早く出て行ってちょうだい。シュー。怖っ。あの先生なんなの。ごめんなさいね。ペトロワ先生はちょっと変わってるの。20年前にクビになったんだけど、何度も戻ってきちゃうのよね。ちょっとボケちゃってるのかな、あの先生は。変なの。私はマルコワと言います。皆さんに音楽理論を教えます。ただ、先週末で生活リズムがめちゃくちゃに乱れてしまって、昼過ぎまで寝てるのが普通だから、
私は昼寝することにします。あなたたちはプリントをやっててください。いいですね。それマジ？大声を出すな、キリン女。へえ、これが大声だっていうのかい。ならお前の耳元で本気の大声を出してやろうか。しもうな。し、私が寝れないでしょ。しもうな。なあ、ブロッコリーガール。なあに？ペトロワからボトルをもらったのはいいんだけど、これって何に使えばいいんだ？ああ、そうだね。来たばっかりでわからないよね。教室のすぐ外にボトルマシーンってのがあるんだけど、そこにボトルを入れると代わりに白ティンキをもらえるの。環境に優しい仕組みだよね。プラスチックのゴミだらけの状況をなんとかしようと学校が考え出したの。今ですらゴミだらけなのに、昔はもっとひどかったっていうのか。うん、今は本当にマシになったんだよ。隅々まで綺麗になったって感じ。ああ、ほら、この野球バットをあげる。野球バットをインベントリにしまった。それでロッカーとかゴミ箱を壊せばもっとボトルが手に入るよ。そういうもんなのか。ペトロワ先生がクラーケンネットに追加された。好きなものはオペラ、嫌いなものは楽しいこと。グランドオペラの元スター、不真面目な生徒は森に投げ捨てますからね。怖い。動けるようになった。完璧。さてゲームしよっと。寝たいんです。どっか行ってちょうだい。校長先生には秘密ですよ。マルコア先生、好きなものは昼寝、嫌いなものは流行りの文化。この先生いいな。三度の飯より寝るのが好き。寝るのは死に似ている。ただ厄介事がないだけ。この先生いいな。アイテム、アイテム、インベントリー、バットをもう装備してる扱いなのかな。マップもちゃんとありますね。部活ごとに校舎が違うんだ。お、手に入った。ゴミ箱とかロッカーは壊していいんですよね。オッケー。この学校に来て何か学んだことがあっただろうか。すごい疑問なんだ。この学校は最悪だな。そうなのか。せっかく入学したっていうのに。外に出てみる。あ、これでお金に変わるのかな。ボトルマシーン500です。ボトルを交換しますか。ちょっと話を。こんにちは。音声認識ってちゃんと作動するのかな。綺麗な校舎のため1日1本ボトルの交換を。ダメみたいだ。ボトルを交換しますか。はい、交換中。70本のボトルを70白ティンキに交換しました。あなたのご協力に感謝します。なるほど。西武スナック販売機、特許習得済み、大人気の西武コープ販売機にようこそ。添加アルミニウムも 10% 減量。何を買いますか。セーブスナック、初期化中。あ、ここでセーブできるんだ。上書きする。スナックを楽しんでくださいね。よっしゃ、どんどん壊して金を。よいしょ。他の部屋も見に。あー、ここはトイレ。トイレ汚っ。これは少なくとも水道は通ってるんだな。水道の水で手を洗った。すっきりした。汚い。床には破られたページが何枚も散らばっている。そのうちの1ページを拾い上げた。音楽史におけるモーツァルトの功績は伝説的だが、彼がアヒルに捧げる愛情は音楽への愛情と同じくらい強かったという。こんな内容の教科書、破られて当然だな。
アヒル？なぜアヒル？誰も学校内を掃除しないのかな？あんなトイレで用を足したくないですよね。ブロッコリーガールがおる。よし、じゃあ寮を案内するね。今って授業中だよな。もうそんなのいいから、先生も気づかないって。寮か。シロコリー、寮はこっちにあるよ。はーい、こっちね。ついていきましょう。これめっちゃ落書きされてるし、ひびも入ってるけど。生徒はみんな自分の部屋を持っているの。ここがあなたの部屋だよ。広いな、何もなくて。じゃあそれを解決しよう。入学をお祝いしてあなたにプレゼントをあげる。ブロッコリーガールのベッド、やった。いやいや、これ使わないの？大丈夫、もうベッドは必要ないの。土の中で寝る方が気持ちいいって気づいたんだ。ブロッコリーだな。ほら、部屋に設置してみて。模様替え。おお。ベッドは、ほ。オッケー。戻る。まあ、他はないよね。戻る。完璧だね。部屋の雰囲気もちょっとだけマシになったかも。購買部のババトドーカはね、いろんなインテリアを売ってるんだ。時間があるときに店を見に行くといいと思うよ。あさってにはね、旧学生寮でとってもクールな仮装パーティーが開かれるの。でも私の元彼も来るんだ。あまり泣かないようにしないと。それに私たち音楽部はステージでパフォーマンスをするんだよ。あなたもぜひ来てね。もちろん。めちゃくちゃ楽しそうだ。あ、でも仮装するための服がないや。湖の近くを探してみるといいかも。あそこにはみんながゴミを捨てていくから、何か使えそうなものが見つかるかもね。湖はメインエリアの南西にあるよ。道に迷ったら地図を確認してね。はい、じゃあ仮装用の服を探しに行くのかな。あ、待って、シロコリ、ちょっとだけこっちに戻ってきてくれる？なんだい？これってデモ版？そうだけど。あら、その買い物ができる購買部があるって話をしたよね。そこね、まだ行けないの。最高。でも湖には行けるよ。了解。じゃあ湖に行きましょうか。購買部に行けないならペットボトル取ってもしょうがないな。マップメインエリアにまずは戻らないとですね。あ、なんか人が増えてる。美術部員、ウラジーミル様が私の肩に触れてくださった。自信満々でありながら柔らかい手つきで、私も、もういつ死んでも構わない。ああ、群がる女の子たちね。湖は？こっちか。あ、オッケー、こっちだったね。シロコリよ、こちらへ来るのだ。お前の使命を果たすために。誰だ？誰だ？はあ、その、ほら。何も言わず来てくれ。な。ネタバレしたくないし。ああ、了解。了解でーす。すごい音楽が、ボス戦みたいな。え、でかっ！クラーケン、ごきげんよう、シロコリ。仮装用の服が必要なんだ。いや、仮装用の服ってここら辺にある？はあ？
あるわけなかろう。よく聞け。お前にはとある重要な使命を果たしてもらわねばならん。ここら辺に服が落ちてるかもってブロッコリーガールに言われたんだけど話全然噛み合ってないけど。ブロッコリー、人の子よ、仮装用の服などどうでもいい。この学校の命運がかかっているのだ。3日後、すべてが。じゃあいいや、俺は帰らせてもらうよ。ダメだ、戻ってこい。ごほごほ、一旦落ち着け。よし、改めて、これは使命だ。お前に課せられた使命だ。さあこれを受けと。ん？あれどこ行ったっけ。さっきまでここにあったはずなのに。白子り、そのちょっとそこら辺を探して、果てしない力を秘めた古のアミュレットを見つけてくれないか。探してみるよ。なんで私が探さなきゃいけないっすか。泥水の中に腕を突っ込むと手に何かが触れた。うへえ、なんだこれ。左の触手、なんということだ。壊れているではないか。誰の仕業だ、あのクソガキども。罪の深さを理解しないガキどもめ。白子りよ、残りのかけらも見つけてくれぬか。これが古の力を秘めたものなの。 This doesn't work。 これはゴミ箱か。よし、この中を調べてみるか。あなたはそのひょろひょろに痩せ細った腕で箱をこじ開けようとした。あ、ここでもスキルチェックが。グッド。木の糸が少しだけ曲がり始めたようだ。この調子なら、あなたは箱を足で蹴った。よし。箱に隙間ができ始めた。あと少しだ。あなたは持てる力を振り絞って、最後の一押しをした。連打、連打、連打、連打。オッケー。おらー、いけー。腕を入れるのに十分な隙間ができた。何かあるかな。邪悪なる宝石をインベントリにしまった。手に入れたっぽいっすよ。白子りよ、残りのかけらも見つけてくれぬか。まだ揃ってないんだ。上にも何かありますね。いけるのかな。上いけないね。こっちか。あ、こっちも。だってあなたは砂を掘り返してみた。お、これもなんか大切そうだぞ。右の触手、かけらをすべて見つけたのか。こちらに来るのだ、白子りよ。了解っす。はい、完璧だ。3つのかけらを見つけたのだな。出会ったばかりだというのにこのチームワーク最高だ。そう思うだろ。実際に仕事をしたのは俺だけどな。おほん、お前の使命の説明に戻ろう。俺は子分になるのか。俺はあんたの配下にされるのか。誰かがそういう話をしていたけれど、我は信者と呼んでおるかな。それと我の話を途中で遮るでない。お前の使命についてだが、我々の中に裏切り者がいるのだ。そやつは強力な存在だ。しかもそれが誰かは全くわからない。クラーケンアカデミーの破滅こそそやつの目的である。この破滅の未来をどうにか阻止するのだ、白子りよ。この邪悪な遺物には我が力の一部が込められている。それを使えば時間
が行える。この使命、一度試したくらいでは成功は不可能に近いだろう。だがこれさえあればお前は何度でも挑めるということだ。3日後、この学校のすべてが変わり果ててしまう。我々を待つ運命、その一辺をお前に見せてやろう。もう声が入ってる。守護霊、各部活に守護霊がいるんだ。トド、the horse spirit of the sports club. サモ、the hawk spirit of the drama club. Without them, in 3 days, the whole school will go down in ruin and disaster. 学校が滅びる。You must free all the spirits. 守護霊を解放。守護霊が今いない状態だから荒れ果ててるのかな。あんたが直接裏切り者と戦えばいいじゃないか。我では力が足りるのだ。裏切り者を倒すには4柱の守護霊が必要だ。守護霊はそれぞれ悩みを抱える生徒の中に封印されているようだ。まずはヴィレンを解放するとしよう。ヴィレンの気配はブロッコリーガールの中から感じた。アミュレットがあれば守護霊を解放することができるだろう。だが解放する前にブロッコリーガールが抱える悩みを解決する必要がある。水曜日に開催される仮装パーティーに参加する予定だって言ってたな。それは好都合。この機会を利用すればブロッコリーガールの魂に調和を取り戻せるだろう。念のために確認したいんだけど、なんだ？この学校を破滅の運命から救うためパーティーに参加しろってこと？その通り。わかった。でもその仮装用の服がなくて、ここに服があるかもってブロッコリーガールに言われたんだ。なんと。ならば最初からそう言わんか。校長室にある没収物ボックスを見てみるといいだろう。でもご自由にどうぞって見させてもらえるわけじゃないんだろ。当たり前だろ。何を言っておる。こいつ頭の回転が遅いな。他のやつらはダメだった。こいつに頼るしかないのだ。全部聞こえてるけど。うお、日中に向かったとて校長に見つかってしまうだろう。そこでだ。夜中に校長室に向かい仮装用の服を探したらどうだ。校長室はメインスクエアの南の食堂にある。失敗したらアミュレットを忘れずに使うのだぞ。3日後には破滅が待っているのだから。それと夜を待つまでの間友達を作ったらどうだ。お前はこの学校に来たばかりなのだろう。でもさっき教えたことは何一つできないんだ。だってこれデモだし。はあ？アミュレットだって使っていないのに。大人の事情ってやつだ。お前もじきにわかるさ。おお、なるほど。デモ版はここで終了なんですね。あ、製品版がリリースされた時、続きからプレイすることができるみたいです。なので、ぜひぜひね、気になった方は、今デモ版をプレイしておくのもいいのではないでしょうか。いや、結構面白いですね。日本語ももうかなり自然ですし、問題なく楽しめる感じでした。クラッカー、クラッカー。キャラクターもかなり個性的で会話も楽しめそうですね。これ楽しみ。これはね、多分買うわ。部活動もいろいろあるみたいなんで、その3日間を何度かループしていくごとに違う部活に所属できるらしいんですよね。だから全部活のルートを見てみるのも楽しみですね。基本は人との会話をしていく中で、その裏切り者を見つけていくって感じなんですかね。はい、というわけでクラーケンアカデミーのデモ版をプレイしてみました。
うん、ぜひね、気になってくださった方は動画の概要欄にスターページを記載しておきますので、そちらからぜひぜひデモ版ねチェックしたり、ウィッシュリストに入れてみてください。見てくださってありがとうございました。それではまた次の動画、またはライブ配信でお会いしましょう。バイバーイ。